Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 8, Survey of Japanese Literature, Post-War to Heisei. First group of the writers of Second World War. UGC EPG Pathshalaへようこそ。デリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー8、日本文学の流れ、戦後から平成まで。第二次戦後派作家その1、学習目的。本モジュールでは、第二次戦後派作家の文学の世界について学習します。キーワード、生の実存、岡翔平、不良期、のび、三島由紀夫、仮面の告白、安部公房、壁、陶器ブーム、自伝的連作、幼年、エゴイズムの怖さ、マルクス主義、カルマゾーフの兄弟、人間心理、食料不足、血まみれのイエス、超現実的な師匠、教皇の物語、人間存在。はじめに、戦後文学の運動が1950年から構成や才能に従って作家それぞれの活動が続けられるようになりました。第二次戦後派と呼ばれるこの作家たちの何人かは敗戦からすでに活躍しましたことがあり、第一次戦後派より少し遅れて登場しましたので、時期的に区分されています。第二次戦後派は第一次戦後派の傾向を保ちながら個性的な特徴と才能を発揮した独自な世界を描写したと言えよ。このモジュールでは岡翔平の不良期とのび、三島由紀夫の仮面の告白、安部公房の壁などが含まれています。まず岡翔平について勉強しましょう。戦前からすでに研究者として活躍した岡翔平は1909年東京に生まれました。父は和歌山県の地主で株式仲買店の外交員としても活躍していました。父は1919年第一次大戦後に起こった陶器ブームで大儲けしましたが、1931年の満州事変の時、相場に失敗して予算などを失ってしまったのであります。それで社会的な身分に影響が与えられ、家庭の状況が乱れていきました。岡は父にぶたれ、母親のお金などを盗むまでの行為をしました。幼い頃、家庭に起きたこの変動を岡は自伝的連作の幼年に描き、1973年に刊行したものであります。1921年、青山学院中学部に入学して、芥川龍之介の作品、ポーの詩や小説に親しみ、
夏目漱石の心を読んで大人のエゴイズムの怖さを知ったと言われます。さらにマルクス主義の文章やドストエフスキーのカラマゾフの兄弟を読み味わいました。知的開花したと言えましょう。1926年に成城高校文科に進学した頃、フランス語を学ぶためにアテネフランセに通いました。成城高校を卒業した後、1929年に京都大学の仏文科に入学して同人雑誌白地群に取り組みました。1934年に京大を卒業した後、国民新聞社に通勤しましたが、文学界に興味があって翌年退社しました。戦争がピークだった1944年にオーカが召集され、フィリピンの戦線に派遣されましたが、米軍上陸の攻撃で山中に逃れました。兵士としてさすらっていたところを不良となる収容された大川は生涯の各瞬間を検討し、生の実存と直面した彼に新しい視野をもたらしました。敗戦後解放された大川は不良となった経験を長編小説の不良記で描写して12編の連作短編に集め、1948年に刊行しました。不良記では兵士の生存の感情が探りながら収容所で観察した人間性が書き込まれています。さらに自我の生涯を反省した本作品は戦後文学の名作だと言っても過言ではありません。本作品は横光賞を受賞し、大川翔平を新しい作家の出現として評判を高めました。大川は不良記を発表した以来、人間心理を描いた武蔵野夫人を1950年に人間の極限状況を描写したノビを1952年に相次いで刊行しましたし、戦後派の代表作として名を成しました。中編小説であるノビも他の補充兵としてフィリピンに出征した体験を小説化したのであります。ノビ、肺病を患い敗軍の不要物となった私は食料不足のために病院と部隊を追い出されました。十字架に引かれて訪れた無人の村には日本兵の膨張した残死体の群と軽視した血まみれのイエスを描いた絵がありました。村の司祭官で私は偶然出くわした現地人女性を射殺してしまいます。島には飢えた敗残兵によって
食べるために肉を切り取られた人間の死体がいくつも転がっていました。極端な飢餓は私をも人肉食いへと駆り立てます。食べてもいいよと言い残して死んだ将校の死に私は剣を向けた。その時剣を持つ右手を左手がつかみ、食べてはいけないものを食べようとする私を制しました。飢餓の末に意識を失いかけた私は、窮地の長松と安田に出会い、彼らが猿の肉と称する人間の非肉を食べます。その後、長松は安田を殺し、その肉を食べました。口を血で染めた松永に私は鉄口を向けます。復員した私は精神病院で狂人日記として自らの戦争体験を記録します。戦後文学の極点を示したノービーは、観光同年に第3回読売文学賞を受賞しまして名作であります。さらに他の国からも注目を得られ、英語をはじめいくつかの言葉に翻訳されている作品です。本作品は岡の戦争体験に基づいた不良記と違ってフィクションであるとも言えます。岡が戦争の体験を小説化したのは不良記ノービーを続けて1970年に刊行したレテ戦記であります。本作品はフィリピンのレテ島における日米両軍の戦いを描いたものであり、日本軍は米軍と合わせてフィリピンを占領したというふうに描写され、両者がフィリピンの公的施設を破壊し、この争いはフィリピンが犠牲者であったと強調されています。これは岡が発表した不良記とノービーと違ったところであり、刊行翌年に第13回毎日芸術賞を受賞した作品であります。一方、79歳となった岡翔平は1988年に死没しました。三島由紀夫も戦前からすでに研究者として活躍しましたが、戦後文学派の一部であり、1940年に小説集の花盛りの森を文芸文化に刊行しています。1925年に生まれ、東京に生まれた三島由紀夫は第二次戦後派の代表作家でありながら小説家、劇作家でもありますが、三島由紀夫について他のところにも詳しくありますから書いてありますから、そのモジュールを見ていてください。日本近代文学になかった超現実的な思想を導入した戦後文学派の安部公房は1924年東京に生まれました。小説家、劇作家として活躍した安部公房は少年期を中国の満州で過ごし、1940年成城高校に入学しました。中学生時代を
外地に過ごした工房は剣道の稽古に通い、ドストエフスキーの作品にも熱中でした。けれども東京の高校時代病気にかかったことで休学し、中学生時代と異なったジャーナルの作家であるハイデッカー、ヤスパスなどの作品を読み始めました。安倍は高校を卒業し、1943年に東京で大院学部に入学しましたが、翌年休学者になってしまいました。終戦の冬、工房は父を発信チェフスで失い、母を北海道のそばのところに置いて自分を単身上京しました。極度の貧困と出会った工房は共産主義に近づき、埴谷豊、野間弘、岡本太郎などと一緒に夜の会を結成して満州での生活や敗戦とその後の苦労を描く終わりし道のしるべにを1948年に発表し、戦後派作家として登場しました。さらに超現実主義に関心を抱く工房は人間存在の不安の赤い眉で描写して日本の近代文学にないシュルレアリズムを導入しまして、1951年に第2回戦後文学賞を受賞しました。同年、短編小説の壁を刊行しまして、第25回芥川賞を受賞しました。壁では突然サインができなくなった主人公の極度の状況を描写して、安倍は日常的現実から超現実的世界を開拓しました。続いて1952年に安倍は島尾敏夫らと現在の会を結成して劇曲を書き始めました。1967年に劇曲の友達を発表し、三島由紀夫をはじめ他の当時作家から評価を得ました。黒い喜劇とも呼ばれる戯曲の友達でも安倍は超現実的手法を駆使し、第3回谷崎潤一郎賞を受賞しました。けれども世界から注目をあふれた安倍の作品は1960年に刊行した砂の女であります。世界各国の言語で翻訳出版され、1968年にフランスで最優秀外国文学賞を受賞しました作品です。長編小説の砂の女では主人公が穴の中に閉じ込められ、たびたびの脱出に失敗して新しい事故と出会い、穴から逃げる道が見つけた時は遠出を断った、外へ出ることを断った教皇の物語であります。本作品はノーベル文学賞を受賞するのに近かったが、安倍の急死のせいで取れなかったとも言われています。第二次戦後作家を代表する安倍工房は68歳を迎え、1993年に他界しました。結論です。不良期では兵士の生存の感情が探りながら収容所で観察した人間性が書き込まれています。さらに自我の生涯を反省した本作品は戦後文学の名作だと言っても過言ではない。
天皇制度の復活を求め、文化と軍事体験を天皇に回復を進めたのは三島の作品であります。安部公房は超現実的手法を使って文学世界を提出しました。砂の女では主人公が穴の中に閉じ込められ、たびたびの脱出に失敗しまして、新しい事故と出会い、穴から逃げる道が見つけたときは、逃げ出すのを断って強行の物語を作りました。以上です。